さえ渡り別の夜へ誘う覚めた都会の鼓動を浴びるクラクション孤独より退屈な脆弱はラビリンス快楽に身を委ねて浸る夜をイルミネーションのみ青い時が溶け出した儚く浮き上がる怪物たちに命を狙われ、まるで小説の主人公。私のご先祖様は櫛灘の血を引いていて、代々荒神たちを人柱になることで封じてきたの。ところがその荒神が私たちの能力を遮れるようになっちゃったから。